皆さんこんばんは、ジャーナリストの津田大輔です。毎日午後7時から放送しているポリタス TV、今日の放送を多くの方にご覧いただきたいので、無料で公開し、アーカイブも含めて公開します。過去の放送は YouTube のメンバーシップ、こちらにご登録ください。こちらご登録いただくことで、いつでも好きな時に見放題となります。上位プランにアップグレードいただくと、上位プラン向けの限定動画も見られます。番組継続のためぜひよろしくお願いいたします。はい、今日はですね、僕自身もこの関心持って追いかけているこのテーマなんですけれども、こちら、今週の1月29日にですね、人種や肌の色、国籍などを理由に警察官から、不当な職務質問を繰り返し受けていたということでですね、外国出身の原告3名がですね、この東京地裁にこの賠償を求めて提訴いたしました。いわゆるこの警察がですね、人種だとか皮膚の色だとか、あるいは民族的な出自などを理由に個人を犯罪捜査の対象とすること、これレイシャルプロファイリングと言われているんですけれども、このレイシャルプロファイリングというのがですね、なかなか日本の警察が、ずっとですね、やっぱりこれを繰り返していて、なかなか改善の兆しがないと、不審な事由がないにもかかわらず繰り返し職務質問をされてというですね、被害を訴える声が後を絶たないので、これがそもそもですね、このレイシャルプロファイリングというのの運用が、憲法ですとか、あるいは国際条約とに照らし合わせたときにですね、これは違法ではないかということで、こうした運用をなくさせるという意味での、公共訴訟的な提訴ということになると思います。本日は、こちら、人種差別的な職務質問をやめさせよう訴訟の原告と原告弁護団の3人にゲストでお越しいただきました。まずは原告弁護団、そしてコール4の共同代表である谷口元樹さんです。谷口さん、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、そしてリモートでポリタス TV には何度もご出演いただいています、上石美智子弁護士です。上石さん、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、そしてこちらの訴訟の原告の南太平洋諸国のご出身ということです、マシューさんです。マシューさん、よろしくお願いします。皆さん、よろしくお願いします。はい、はい、まずはですね、こちらの訴訟ですね、記事がありますけれども、こちらコール4の方でもですね、この訴訟の資金のクラウドファンディングをやりつつ、この訴訟の論点ですとか状況の報告などをされているので、関心ある方はぜひこちらにアクセスいただければと思うんですけれども、まず、上石さんの方からですね、こちら訴訟に至る経緯について、まずご説明いただけますでしょうか。はい。まずですね、このレイシャルプロファイリングっていう言葉が、日本で注目されるきっかけとなったのが、2021年の1月に、東京駅の構内で、外国ルーツの方に対して行われた職務質問の様子を撮影した動画が SNS 上で拡散したということがありました。まずその動画をちょっとご覧いただきたいと思いますので、画面共有しますね。そう、それなんでかな、じゃあ、どうしてだろう。じゃあ、あと、本当申し訳ない。いや、言っていい、私が後を思ったのは経験上ですよ。私の経験則として、俺ら別にトレッドヘアが悪いわけではない。悪いわけではないですけど、そういうトレッドヘア、おしゃれな方。で、結構薬物を持ってる方が私の経験上、今まで多かった。そういうことです。で、プラス、先ほどの、言ったじゃん、あれ、はい。じゃあ、久しぶりにドレッド見たから止めたわけではないんだね。だから先ほど言った。ぶっちゃけ本当に微塵もないのね。そう、それで私のことを気になってると思ったのと、先ほど言った、そういった。経験上行くと、そう、経験上。髪型似てるだけで、なんか。似てるとかじゃなくて。要は、大体こういうやつって持ってるって言いたいんでしょ。持ってる可能性がある。俺、悪くないんですよ。悪くはないんだよ。いや、やってることは悪くじゃなくて、私の経験則で、一部の方で、そういったものを持ってる方がいた。だから要は、こいつそんな髪してるからどうせ持ってんだろうなって思ったでしょ。どうせ持ってるかどうかわからない。私は職務質問してないから。ただ持ってる可能性があるってこと。いや、普通にだから思ったよ。
失礼します。いいですか？今見ていただいたように、そのドレッドヘアの方については経験則上薬物を持っている人が多いと、そういう経験則があるというふうに言って、もうその薬物を持っているっていう前提決めつけのもとに、まあ、こういう、職務質問と所持品検査を行ったという、この動画が2021年の1月に拡散して、非常にこれがレイシャルプロファイリングだっていうことで、注目されるようになりました。で、まあ、言葉は丁寧と言いますかですけれども、実際の外国ルーツの方に対する職務質問では、まあ、非常に乱暴な、もっとこう決めつけるような侮辱的な言動がされるということが多いというふうに聞いております。で、この2021年の12月なんですけれども、アメリカ大使館が旧ツイッター X でこういうツイートをしましたと。日本ではこのレイシャルプロファイリングというものが行われている、人種差別的な扱いを受けたとみられる事案が発生しているということを警告として発信したということがありました。で、アメリカ国民は在留資格証明を携帯して、もし拘束された場合には領事館に知らせるようにということを呼びかけていて、まあ、これまでにも外国人数名が、実際に取り調べを受けたということを警告をしました。で、まあ、こういった状況を受けて2022年、東京弁護士会が、まあ、レイシャルプロファイリングに関する調査というのを行いました。で、その結果、外国ルーツの方が過去5年間に職務質問を受けたことがあるかという問いに対して 62.9% の人が過去5年間にあるということで、そのうち7割以上が複数回の職務質問を受けているということが分かりました。そしてこの過去5年間に職務質問を受けた方の民族的なルーツをそれ別に見た場合なんですけども、中南米の方が 83.5%、 そしてアフリカが 82.9%、 中東が 75.6% というふうに続いております。まあ、パッと見で、まあ、外国ルーツの方であるっていうふうに判断されやすいっていう方が上位を占めているという結果になっています。うん、で、そのうちの8割近くの方は、まあ、自分に不信自由っていうことはないと、心当たりがないというふうにお答えになっています。で、不信自由っていうのは職務質問をするための要件、法律に書かれている要件なんですけど、何らかの犯罪を犯し、もしくは犯そうとしていると疑うに足りる相当な理由のことを不信自由というふうに言うんですよね。で、そんなものは自分に心当たりが何もないという方が 76.9% いらっしゃいました。で、こういうことを問題視しますと、例えばその警察官の中には、まあ、先ほどのビデオでもありましたけれども、まあ、実際に、ドレッドヘアの方で、薬物を持っている人が多いという経験則があるとか、その外国ルーツの方で、まあ、犯罪率が高いということが経験則としてあるという人がいるんですけれども、そのことを裏付けるような客観的なデータっていうのは存在しないんですよね。しませんし、令和3年版の犯罪白書によれば、日本国内の日本人と外国人の犯罪率の間に有意な差はないということが分かっています。ですので、まあ、その経験則に基づく職質というのは完全に、まあ、偏見に基づく、思い込みに基づくものだっていうふうに言えると思います。で、私たちが今回こういう訴訟を起こすにあたって、警察の内部に、そういう外国ルーツの方々を、まあ、ターゲットにする職務質問についての何かマニュアルであったりとか、そういう運用、組織的な運用があるのではないかということをいろいろ調査をしました。で、愛知県警
の愛知県警が若手の警察官に配布している現場での対応マニュアルっていうものの中には、一見して外国人と判明し日本語を話さない者は、必ず何らかの不法行為があるとの固い信念を持ち、徹底した追及、所持品検査を行うっていう記載があったりします。なので、やはりこういうふうに外国ルーツの方に関しては、何らかの犯罪をしているという固い信念を持って、職質、所持品検査に当たれということが、警察内部でそういう教育がされているんではないか、ということを、問題にして、今回の訴訟に至ったという経緯があります。はい、ありがとうございます。谷口さん、何か補足などあれば。そうですね。アメリカ大使館のツイートの問題があって、それを受けて、日本政府は、焦ったのかわからないですが、警察庁が一応調査をしたんですね。で、不適切な職務質問があったかどうかという調査をしたんですけれども、うん、そしたら一応全国で6件見つかったという報告があって、そんな話じゃないだろうという。6件で済んでるわけないですよね。はい。で、一応そういう調査して、これだけの、不適切なものがあったので、今後指導しますという、そういうような形で、彼らの対応としては終わってしまったというのが、実際です。はい。で、こういったね、実態が、ひどい実態がある。そしてあまり、問題にもされてなかったのが、一つ、外圧なんかも含めて、ようやく表面化してね、そしてこの、訴訟として提起する、原告の方々が出てきたことで、この問題が、一つの社会問題になっていってということだとは思うんですけれども、今回、原告となられた3名は、どのような方々なのか教えていただけますか？はい。3名それぞれ、違うバックグラウンドをお持ちなんですが、原告のお一人は、アメリカから来られていて、モリスさんというんですが、モリスさんは、日本人の、日本国籍のご家族をお持ちで、10年ほど日本に滞在しておられます。で、神奈川県にお住まいなんですけれども、彼もですね、これまで人生で、人生というか、日本に来た後に、もう15、6回は、優に、職務質問を受けているだろうということです。で、もう一人は、今日出ていただけるマシューさんです。で、マシューさんも日本に来て20年以上経っておりまして、で、後で詳しいお話があると思いますが、マシューさんも日本の国籍の配偶者の方と一緒に暮らしておられます。で、もう一人はゼインさんとおっしゃいまして、彼は日本国籍保有者です。まだ20代ですけれども、ゼインさんは、ご両親がパキスタンの方で、日本に、来て、もう11歳の時には、日本国籍取得されていますので、ずっと日本人として、彼は生きてきた。けれども、見た目がパキスタン人、なので、職務質問にもしょっちゅう会うと。うん、そういう経験をされている。このご三方が、原告になられています。なるほど。すごいですね。それぞれでもね、皆さんかなり日本でも長く住まれていますし、全員さんに至っては本当に日本国籍も保有しているのに、差別的な、職務質問をずっと受け続けているという状況があるわけですよね。そうですね。全員さんなんかは、職務質問を受けて、在留カードやパスポート出してって言われて、いやいや、日本国籍なんでそういうのないですって言ったら、じゃあ日本国籍のことを証明してっていう、そういうようなやり取りがあってですね、いやでもパスポート持ち歩いてるに日本の人ほとんどいないと思いますので、それと同じような目で、言っても、あ、じゃあ日本国籍取ると在留カードってなくなるんだみたいなことを警察官から言われたりとかですね、そんな経験もされてるみたいですね。それが明らかな、見た目的な日本人には当然やらないような職質を警察官が何のためらいもなくやっているという状況があるわけですよね。そうですね。今日出られてるマシューさんなんかは、運転中に止められたんですけれども、交通違反しましたかと聞いてもいいえと、不審者でしたかと聞いてもいいえと、
いや、外国の人が運転してるの珍しいですからっていう、もうまさにそれを認めたような、うん、外国の人だから止めたんだということを認めたような発言を警察官がしています。うん、なので、まあ、マシューさんはね、ここに今回ね、提訴に、至った、まあ、思いなどをね、伺いたいと思うんですけど、まずはまあ、自己紹介など、このいろんなことを、あと、ちょっと谷口さんの方からね、聞いていただきつつ、通訳していただいて、喋っていただければなと思います。皆さんよろしくお願いします。My name is Matthew. 私の名前はマシューです。Yeah, I'm about 50 years of age and my roots are 50歳代です。My roots are originally from India. 私はもともとインドのルーツを持ってます。Yes, we moved to South Pacific. My great grandfather moved to South Pacific about 180 years ago.ひいおじいさんが南太平洋の国に移住しました。And from there I became a professional coach, so I started traveling all around the world. その後プロスポーツのコーチになって、いろんな世界国々を旅行して回りました。旅して回りました。And eventually I arrived to Japan 20 years ago.最終的に日本に、来て、20年前に来ました。Originally, I came to Japan as a player when I was 18 years old, and I always had a dream to come back to Japan because it really made me feel home over here. 18歳の時に選手としてですね、プロの選手として日本に最初に来て、それ以降ずっと日本にまた戻りたいなと思ってました。And I had a chance to come over here, so I came here. And after a while, I got married. 日本に、行きたいと思ってて、そのチャンスが来て、日本に来て、そしてしばらくしてから日本で結婚しました。And since then, I've been living over here, and I've had how can I say beyond remembrance. I cannot remember.It's so many in my life that has happened over here that after. はい、そこから日本に住んで20年、経ちましたが、それ以降とてもいろんなことがありました。So yeah, so for a while I thought this was just a normal thing. So I every time I was stopped by the police, I was very corporate and I just kept being kind to them and just let them do whatever they wanted to do.最初に職務質問を受けた、しばらくはこれは普通のことなんだというふうに思って、丁寧に対応をしていました。But after about 3 years later, since I arrived, it just started to get too much in my head. 3年ぐらい経って、これちょっと多すぎるんじゃないかというふうに思うようになりました。Yeah, because my job is 99% I take care of.All Japanese customers. 私の仕事の、お客さんというのは 99% は日本の方です。I felt like I worked so hard over here and every time, why me that I get all this kind of treatment from the police? 一生懸命働いてて、なんで私だけこんな扱いを受けるんだろうというふうに、感じるようになりました。And, Like any adult, I started to critically think about what is really going on, why Japan would have such a system. 普通の合理的な考えをお持ちの方だったらそうだと思いますけど、一体何が起きてるんだということを思うようになりました。Yes, so I was originally, my religion was Islam, so I know if I went to Saudi Arabia orplaces like that, I know what to expect because they have strict rules and before entering everybody knows. But, 私はもともとムスリムでしたけれども、サウジアラビアとかそういうような国に行って私が経験するってことは想像がついてました。でも But, to coming to a democratic beautiful country like Japan, I never expected that this kind of treatment that they have for non-Japanese peopleyeah. 日本のような民主主義国家に来てこういう目に遭うっていうことをちょっと全く考えていませんでした。
So I started to hear the word racial profiling from the public. あの、レイシャルプロファイリングという言葉を、あの、聞くように、まあ、あの、よく聞くようになってきました。And I started to think like, oh, this is the reason why they are stopping people like me. ああ、だから自分が止められるのかということが分かるようになりました。Yeah, so I felt like every 100, 200, people who has color, maybe one time or two times they will stop a person with a whiter skin. So I could see that happening.あの、まあ、例えば100人200人の、まあ、有色人種、あの、肌の色が、あの、濃い人というのが、まあ、同じような体験を、まあ、してるんだろうと思います。Yeah, so I started to feel more and more withdrawal from the society. I just kind of felt lonely and sad because in one hand, I really love Japan, and Japan meaningとまあ、だんだん社会から、あの、引きこもるように、なってきました。ただ、孤独で悲しい気持ちになってくるようになりました。私は日本という国を愛してますが、Go ahead. And it's nothing to do with 日本 equal 日本人とか、その僕はそんな考え方はないです。My thinking is human being. We are all human being. あの、まあ、全ての人間が。Yeah, so I really love living over here because of my job and I have great customers. So it's not like I can just pack up my bag today and leave because that's I felt that's not the right thing. I can do it, but it doesn't make any sense. So what I said. 私はまあ仕事が好きで、あの、たくさんのいい生徒もいて、あの、なのでじゃあこの国を離れようというふうにはなりませんでしたが、ただあの意味が分かりませんでした。So my solution to my issue, my problem was get away from everybody. So as much as I could, every time I finish work, I rush home and I take a shower, eat, and I just what can I say? I lock myself in my room so that I don't have to show my face. あの私が考えついた解決策というのは、まあ、ただ人から離れてしまうということでした。仕事から帰ってきて、まあ、シャワーを浴びて、まあ、ご飯を食べて、まあ、自室にこもると、まあ、そういう生活になったわけです。Yes, and even though I reduced myself going outside, I still had to work, so I still had to use my car. あの、まあ、そうして、まあ、外には行かなくなったんですけど、まあ、それでも仕事で外に行かなきゃいけなくなって、まあ、車を使うようになりました。And I felt like at least if I drive, at least during my driving time, I'll have less issues because before I was driving, I was taking a lot of train and during my train, when I used to take the train, I had the biggest problem with the police becauseIt was very obvious that I was non-Japanese, so it was easy for them to stop me. あの、まあ、車に乗る前というのは電車を使ってたんですけど、まあ、電車というのはまあとてもいろんな問題があって、まあ、電車の中で、あの、色が濃いのは自分だけだったので、あの、まあ、ターゲットに、良くなっていました。So I felt like after using my car, I will have less issues. But yes, it was less issues, but it was again.Every year, I would be stopped several times just for any reason. 車を使うようになって、まあ、電車使ってた時よりかはマシにはなったんですけれども、それでも毎年何回か止められるということが続きました。And it's a little... Go ahead, sorry. So maybe you can move to why you stand up for the lawsuit. Yes. And なぜあの裁判に起こすことにしたのかという話をこれからしてもらいます。I started to study more and more about this social withdrawal because I never knew this word before in my life. あの、引きこもりということについて、まあ、いろいろ知るようになって、あの、自分の人生の中ではそんな言葉聞いたこともなかったんですが、それを知るようにあの、なりました。So I studied and also the racial profiling thing I was studying as well because
I could hear more and more on, online about these issues. And as everybody knows, ネットなんかでレーシャルプロファイリングのことっていうのも、まあ、いろいろ見るようになって、それで、go ahead. The, I started to find out that there are a lot of people here have been facing in the past and presently facing the same issues with regards to not only social withdrawal, but mostly with the profiling case. まあ、たくさんの人たちが同じような状況にあるんだと。それはまあ引きこもりもそうだし、レーシャルプロファイリングという観点からもそうだっていうことを知るようになりました。Yeah, so now I'm a my religion is Christian. So as I became Christian, I felt more and more felt like、I need to help everybody who's in trouble while I can help myself as well to get out of this problem. Get out of what?Get out of these issues so that、ah, okay. I can voice my issues so that I can help everybody to voice their issues as well. まあ、クリスチャンに改宗したんですけれども、まあ、他の人たちを助けるという発想の中で、自分と同じような状況にある人たちを助けな、サポートしなきゃ、助けなきゃという思いが出てきました。So, I don't want toVoice this case only for the purpose of me alone. この訴訟を自分のためだけに起こそうと思ったのではありません。I would like to speak on behalf of everybody who has been facing similar issues or ever will face in the future. 同じような問題に直面している人たちのために声を上げなきゃというふうに思いました。And everybody.Recently, I spoke to about my issue. Nobody knew because they were all my friends and customers. So I never spoke to them about my problems in Japan until 2 months ago. 最近私の経験を周りの人たちに話すようにしているんですが、2ヶ月前まで自分が受けた経験というのをそうした人たちに話してきたことは一度もありませんでした。Yes, so.As I told them, they were completely surprised because they always see me as a happy person, and that's 確かに I'm always happy when I'm at work in my workplace. その話をすると彼らはとても驚きましたというのは、まあ、彼らにとって私はとても幸せな人間に見えていたからです。でも確かに仕事場では私は幸せなんですが。So I felt like I need to start letting them know so that they are aware. Because most important thing in life is to make people aware so they know what is really going on. 実際に何が起きているかということを、まあ、多くの人に知ってもらうということが重要だというふうに思うようになったのです。Yeah, also my father had a big impact on me too because he had a similarmentality. So every time we see somebody sick or defenseless, we were told to always help them so that we do the right thing. 私の父親の教えというのも大きく影響していると思います。誰かまあ、よるべのない人たちがいたら、まあ、その人たちのために正しいことをしなさいという教えを受けてきたので、それも大きく影響していると思います。Yeah, so I mean, I never knew that Japanese people would be powerless because most of the Japanese I met before coming to Japan, I met them in overseas. So I didn't know they had no solution for me. So that was another big reason I didn't want to tell them because they could sometimes hear my, they could understand that I'm facing something, but they had no solution for me.日本には素晴らしい人たちたくさんいますけれども、私の問題を知った後に彼らは一体それに対してどうしていいかっていうことについて、まあ、解決策を思い浮かばないようでしたと。So that because of that, I mean, through the support of my wife, we came to finally meet Taniguchi-san, our lawyer, and by talking to him, I felt I became a little, I had a little bit more courage.To come out on behalf of everybody and speak with the media and express my
my story. そして、谷口弁護士、私と会って、少し勇気をもらって、自分の話、自分のストーリーを他の人たちやメディアに話すということにを、決めたわけです。Maybe, you can stop here. Okay, thank you so much. Thank you. ありがとうございます。改めてですね、この谷口さんの方からこの訴訟の内容と、そしてこれをね、公共訴訟として提起することの意義を教えていただけますか。はい、今回、訴訟のメインにしているのは、こうしたその人種や肌の色、その国籍だったり民族的出自、こうしたものを持って職務質問の要件を満たすと、自動的に外国の人であれば職務質問していいんだというような運用がもう警察の中にはあるんだろうと。で、この運用というのはやっぱり違法ですよね。それを裁判所に確認を求めるというのがメインになっています。愛知県警と東京都の警視庁がですね、相手になってるんですが、それはそれぞれの場所で原告の方々が職務質問を受けているので、そこをまず相手にして、で、それから国にもこれを指導監督する義務があっただろうと、こういう運用があるっていう状態をやっぱり直すように指導する義務が国にはあっただろうということで、これを確認する、そうした請求、それから原告たちが過去に受けた職務質問についての国家賠償請求、これを請求しています。で、一つ果たしてそういう運用があるのかどうかっていうようなことが一つのメイン、事実関係ではメインの裁判の中での論点になっていて、で、この運用はいろんな統計でしたり内部の文書だったり、そういうようなところからあるだろうと。で、やっぱりこれがあると憲法14条だとか、私生活の自由を保障している憲法13条、それから人種差別撤廃条約、こうしたものに違反するだろうと、こういうことを裁判の中では主張しております。3人の、原告と話をしている中で谷口さんが感じられたことは何ですか。実はこの裁判を、やっぱおかしいので起こしたいというふうに思ってからかなりの時間が経ってます、もう1年半近く弁護士仲間とこの問題どうにかしないといけないなという話をしてからですね、1年半近く経ってます。それはなぜかというと、原告の方が出てきてくださるのが2時間がかかったんですね。マシューさんもそうですけれども、というのは皆さん我慢して暮らされているけれども、もう我慢してしまおうと、もうそれで自分がやり過ごせばいいんだというふうに皆さん思ってらっしゃる。裁判をするとまたバッシングを受けたり、あるいは警察にもっとターゲットにされるんじゃないかとか、そういうご不安を皆さんお持ちだったわけですね。ですから彼らがですね、この間の記者会見でもそうだったんですが、何のために裁判を起こしたって言った時に、皆さん同じような状況にある人たちのためにっていうことをおっしゃってたのがとても印象的で、全員さんは日本国籍お持ちですけど、今学校にもすごくたくさんそういう、彼が小さい時には肌の色が濃い人間は自分一人しかいなかったと。でも今は小学校に行けばたくさんいると。そういう子どもたちがまた同じことに遭うんじゃないかということを一つ心配して、それをどうにかしたいと。で、マシューさんやモーリスさんも同じような立場の人、それからすごく印象的だったのが、必ずしも外国人に限らずですね、いろんなこうハラスメントに困ってる人たちとその連帯したい、声を上げるった人たちが一人じゃないってことを示したいってことをおっしゃってたのがとても印象的でした。亀石さんは、はい、この訴訟に関わるようになったきっかけや、あるいはこの訴訟にかける思いなどを教えていただけますか。はい、私は自分の身近に外国ルーツの方っていうのがあまりいない環境で育ってきたんですよね。生い立ちもそうですし、今現在もあまり身近に外国ルーツの方っていうのはいらっしゃらないんですよね。それでなので、こういう問題があるっていうことを、そこまでクリアに認識していたわけではなかったので、知ったときは非常にショックを受けました。私たちの暮らす社会の中で、こんなふうにマシューさんのように苦しんでる方がいらっしゃるんだと、すごく申し訳ない気持ちにもなりましたし、恥ずかしい気持ちになりました。で、そういった
た、運用を変えさせなければいけないということももちろんそうなんですけど、やっぱりこう国家権力である警察がそういったことをしていると、それはやっぱり市民全体に、影響を及ぼす、そういう偏見、差別していいんだというような、そういったことが市民の間に広がるっていうことが非常に危惧しますし、そして私たちがやっぱりその人事ではない、そのそういう差別的な職質を受けている方だけの問題ではなくって、私たちがこれからグローバル化が進んでいく中で、私たち自身も、そしてその子供の世代、孫の世代がこう海外で活躍したり、あるいは海外からたくさんの方々が日本を訪れたり、そこで生活をしたり働いたりっていう中で、そういう国際化が進む中で、この問題を放置しておいていいわけがなくて、私たちがどういう社会を作りたいのかっていうことだと思うんですよね。で、そういう意味で、決して、マシューさんたち、その職務質問の対象になっている方々の問題ではなく、私たちの社会の問題なんだっていうふうに思いました。それで、今私たち、提訴した日から、クラウドファンディングをしています。こういう裁判を、原告の3名の方、そして弁護士たちで、戦っていく中で、やはり国を相手にして長い戦いになると思うので、裁判を続けていくためのいろいろな実費、そして、レーシャルプロファイリングっていうのは、もう世界的に問題とされていることなので、いろんな海外の調査をしたりとか、証拠として出したりとか、そして学者の方々に協力をしていただいて、裁判の証拠として意見書を出したりとか、そういった活動をしていくための裁判費用をクラウドファンディングで募っています。コール4の方で、クラウドファンディングで裁判費用を募っております。300万円を目標に、クラウドファンディング開始したところですので、ぜひ、自分たちの社会をどういう社会にしたいのかっていう、私たち自身の問題だっていうふうに、そういうことをこう、ご理解いただいて、ぜひ、少しでもご支援をいただけたらありがたいです。そして、このレイシャルプロファイリングについては、去年の、5月から、change.org の方で、ストップレイシャルプロファイリングっていうことで、改善を求めるという署名のを集めるということもしております。で、提訴を受けて、また非常に、この署名にも注目が集まっていまして、もう少しで、2万筆の署名が集まろうとしているところです。非常に大きな反響をいただいています。こちらの署名の方もぜひ、ご協力いただければと思っております。で、この、クラウドファンディングであったりですとか、署名にご支援をいただいている方々の声を、聞くとですね、やっぱりこういう警察の運用自体が非常に問題だという声がたくさんあります。こんな失礼極まりない行為を警察官が職務として当たり前に行っているということが信じられませんと。やっぱり知らなかったっていう方も多いと思うんですね。こういうふうにマシューさんたちが勇気を出して自分のためではなくって他の苦しんでいる多くの方々、そしてこれから日本に来ようとする方々のためにも変えなければいけないと思って声を上げてくれたからこそ、こういうレイシャルプロファイリングという問題が日本にあるんだ、こんな失礼極まりないことをしているのかってことに気づいた方々がたくさんいらっしゃいます。そして警察官は人権とは何なのか、差別とはどういうことなのか、人としての基本をまず学ぶべきだと思いますという声もいただきました。警察において警察官に対する人種差別防止の研修を徹底すべきだと思いますと、そういうふうにこう警察の内部を変えていく必要があるというふうに言ってくださる方もたくさんいらっしゃいます。そして改めて今回の提訴によってこの問題に気づかされて、自分が差別に加担しないために声を上げていきたい、少しでも支援をしたいという方がたくさんいらっしゃって非常に勇気づけられます。こういう声もありました。先日もそういった現場を見かけましたと、
外国ルーツの方と思われる方に職務質問しているという様子を見たことがありますと。でもその時自分は何もせず通り過ぎてしまった。だからせめてこの活動に賛同し支援をしますという方がいらっしゃいました。確かに私たちはこういう問題が私たちの社会にあるっていうことを気づき、そしてまたそういう場面を目撃しても、じゃあ何ができるかっていうと、何もできないっていうふうになることが多いと思うんですね。割って入るわけにもいかない。警察に対して何かこう異議を述べることもできない。だけど、それをやっぱり何もできずに見過ごすってすごく辛いことだと思うんですね。ぜひこの署名やクラウドファンディングに賛同していただいて、支援していただいて、原告の皆さん、そして私たちと共に、この問題を変えていくってことに、力を貸していただけたらすごくありがたいです。で、大事な一歩を踏み出す歴史的な事件だと、私たちが変わっていかなければいけないというふうに、声を寄せてくださった方もいらっしゃいます。そしてまた、これは非常に国際的な問題で、ちゃんとした人権意識を持たなければ、国際社会を生きていく子どもたちに教育ができない。というふうに言ってくださった方もいます。この国では、日本では差別や人権といったものの概念が薄すぎると、そういった教育を私たちは十分受けてこなかったんではないか。そういったことをこの提訴によって改めて考えてくださって応援してくださる方がたくさんいらっしゃいます。本当にマシューさんや原告の方々が勇気を出して声を上げてくれたからこそ気づけたことだと思っていまして、私もこの裁判をマシューさんたちと一緒に時間はかかるかもしれないですけれども戦っていきたいと思っています。はい、ありがとうございます。今ねご紹介いただいたこのネット署名がですね、ちょうど開始された時期、去年の8月にですね、ポリタス TV でも実はこれ取り上げていまして、はい、845回ですね、弁護士の宮下弁護士、川原ジャパンフォーブラックライブスの、川原さん、そして、レッジキャンペーナーのパネマさんに、お話を伺ったので、まあ今日の内容と、完全に関わるね話ですので、ぜひこちらもご覧いただければと思います。谷口さんに伺いたいんですが、はい、まあこの、訴訟のね、訴訟の意義はもちろんわかるんですけれども、他方でこれやっぱ行政機関に対する、まあ、国賠訴訟という形になると思うんですけれども、まあ、これ公共訴訟をね、まあ、行政相手の公共訴訟全般の戦う時の難しさでもあると思うんですが、とりわけこれ、まあ、行政には広く裁量権が認められる。それだけやっぱり警察って、まあ、治安維持とか、まあ、市民の安全のためっていう名目で、まあ、普段からね、かなり広い裁量が、まあ、認められてるっていうのが、まあ、このレイシャルプロファイリングみたいなものがね、問題にならなかった背景にあるんだと思うんですよね。まあ、それをこういう訴訟という形で、訴えて、まあ、変えていくっていうためには、まあ、警察がこれ本来は必要のない職務質問を、違法な質問というのを、まあ、不当に行っているということで、それが、まあ、裁量権の乱用で違法ですよっていうように、多分、訴訟で証明していかなければいけないと思うんですけども、結構これはなかなか、大変なところもあると思うんですが、どういう戦略でそのあたりは、訴えていこうと考えていらっしゃいますか？そうですね。まずおそらく、いや、差別はしてませんよっていう話が出てくると思うんですね。うん、そんな運用ありませんと。自分たちは不審な人を聞いてるだけですよという話が、まずここが一つポイントになると思います。で、やっぱりその情報公開の問題ともつながってるんですが、なかなかその内部の資料とかっていうことが、出てくるのが難しい。それなので、自分たちは公正にやってるというのが、今回その統計的な、大規模調査によって、明らかに優位に、外国の人たちが、職務質問を受けているという、統計が一つ出てきたと、で、それから、警察内部の資料の分析というのも、進んでいって、この、例えば警察公論っていう雑誌があるんですけど、警察官がその承認試験とかね、こう読んだりするものなんですが、それをこう分析された学者さんなんかもいて、そこにもう明らかにこう、なんていうか、不合理な外国人差別というのがこう現れてるんじゃないかみたいな、そういう、こういう研究をされてきた方とかもいらっしゃって、そうしたその過去のいろんな積み重ねがですね、いや、これはやっぱりそういう運用してますよねっていうことが、ようやくこう、
客観的に言えるレベルに今来てるんだと思うんです、ね、そういう資料が少しずつ出てきて揃ってきてるということですね、はい、そうですね。もう一つ今回ねこれが話題になった赤道さんがさっき見せていただいた拡散した2021年の広まった動画、不当な取り締まりの動画がありました、はい、あれ多分僕も見ていて、いやひどいことするななんていうので衝撃だったことを覚えてるんですけれども、まあ、ああいうように逆に言うと本当に映像が残っていれば、うん、まあそういうものも一つの証拠として使えていくんだと思うんですけれども、はい、結構やっぱり基本的に職質される時とかってもう不意打ちというかね、そういう形であって、だから動画とか音声とかね、はい、十分に残せていないケースっていうのも多々あると思うんですけど、このあたりどうなんですか。はい、やっぱ怖いですし、警察官にそのスマホ出して録画するみたいなことをしたらどうするんだって、まあ、ただその中でも皆さんがスマホを携帯するようになった、アメリカでブラックライブズマターがこう火をつけたのはジョージ・フロイドさんのケースですけど、うん、あれもやっぱりスマホによるこう録画があったことが一つとても大きな、きっかけになってますが、そうしたもので少しずつあこんなことが起きてるんだっていうことを、まあ、知らせていくことができたっていうのも一つ背景としてはこの問題が社会問題になった大きなきっかけだとは思います、うん、コール4ですとポリタス TV でも何度か取り上げているんですが、人種差別を許さない訴訟、まあ、警察官による、まあ、外国の母親と子供に対する、まあ、不当徴収と個人情報を漏洩したっていうのが、まあ、今まさに裁判が進行中ですけれども、あれもコール4がね支援されていて、はい、まあレイシャルプロファイリングとはちょっと違うんだけれども、かなりでもなんていうか根っこは一緒ですよね、訴訟もね。いや本当そうだと思います。実はレイシャルプロファイリングについてのホットラインとかをやった時にもいろんな形態のこのレイシャルプロファイリング的なものが出てきてですね、最初は職務質問のいろんな違法なのを聞きたいと思ったんですが、むしろその被害者として、警察に届けに行った、こんな目にあったんですけどとか、こういうものを盗まれたんだけどっていうのを届けに行ったら、そこでのその被害者の事情を聞くときに在留カード出してとか、日本にどのくらいいるんですかとか、まあそういうようなことが行われた。まあムスリムの母子不当徴収事件も同じですけれども、その、ありとあらゆる立場においてですね、外国の人というので、その前にこの人たちが問題ないということのハードルを超えなきゃいけない。それが、かなりこう無意識的にも警察等が行っているという、まあ、いろんな場面でそのレーシャルプロファイリング的な、まあ、人種による別の取り扱いですね、が行われているという実態が声として寄せられています。うん、亀石さんにも伺いたいんですが、はいはい、まあ、先ほどの、ね、話とも関連するんですけれども、やはりまあこの訴訟自身がね、すごく問題提起型の訴訟でもあると思うんですよね。もちろんその原告3名のね、人たちの、まあ、名誉と、そしてまた賠償をって求めていくということもあるんでしょうけれども、まあ、こういうものがあって、そしてそれで判決が出ることで、まあ、大きく報じられて、まあ、警察機構のね、内部の改革にまでね、つなげていかなければっていうようなところがやっぱり大きな多分目標でもあると思うんですが、亀井さんとしてはこの訴訟を通じてどういう部分を変えていきたいか、あるいは世間に対してどういうことを訴えていきたいと思われてますか。やっぱり日本にこういう人種差別があるっていうこと自体を知らない人が多いと思います。で、都会であれば、昨日私マシューさんともお話ししてたんですけど、都会であれば外国ルーツの方々たくさんいる、お会いすることもあれば、接する機会もあるかもしれないんですけど、例えば私北海道出身なんですけど、田舎の方だと全然いらっしゃらない、会ったこともなかったりして、やっぱりこう人って、こう知らないこと、接したこともなく、わからないことに対して、こう怖いというふうに思う。で、その、怖い、知らないから怖いと思う。その怖いと思うものが差別につながったり偏見につながったりするっていう面があるんではないかなっていうふうに私は思っていて。で、だからまずはこういう問題がある。そして原告の方々のこう訴え、声を聞くっていうところが第一歩だというふうに思っています。で、その上でどういう社会にしていかなければいけないのかっていうことをまあ、自分たちの問題として考えるっていうのが、やっぱりこの訴訟を皆さん、原告の皆さんたちが
提起した意味でもあると思うんですよね。なので、まあ、警察を変えるっていうこともそうですし、私たち自身がこれをきっかけに気づいたり、学んだり知ったりすることを通じて、差別のない、偏見のない日本の社会を作っていくっていうふうに意識が変わっていけばいいなっていうふうに思ってます。うん、どうですか、まあ、まだね、記者会見して、まだ数日という世界ですけれども、反響ですとか、支持者からの声みたいなのはいかがでしょうか。はい。非常にこう、社会からの注目が高いことを感じます。記者会見を提訴の後にしたんですが、もう記者会見室は本当に立ち見になるぐらい満席で、海外からもですね、世界 三大通信社がみんなこう、裁判所前に揃っていて、今、英語での報道というのも、まあ、たくさんなされています。それで、まあ、署名の反響もそうですし、クラウドファンディングの方もそうですけれども、まあ、非常にこう、たくさんの人が、あ、こんな問題があるんだ、だったり、あるいはずっとこれ感じてきたんだと、ようやくこれを社会的に取り上げてくれたっていう、まあ、そういういろんな声が寄せられています。はい。改めまして、最後にですね、こちら、コールフォーのサイトでね、こちらにアクセス、QR コードでね、アクセスいただければ、こちらで、支援がね、できるようになっています。300万がね、はい、目標ということで、まあ今日の話聞いて、ぜひ皆さん応援したいという方は、アクセスしていただければなと思います。はい、さっきその、亀井さんが自分ごと、自分のことなのかどうかっていう話をされてましたけど、実は記者会見の中でも同じような質問が出まして、うん、その外国ルーツの人たちの訴訟っていうことで、まあ多くの人たちが、まあ自分たちにあまり関係ない問題と捉えるんじゃないかっていう質問が出ました。で、それでちょっと思い出したのが、マシューさんの、配偶者の方とお話をしてた時に、彼って本当に社交的だったんですよっていうお話をしてですね、うんで、でも全然笑わなくなってしまったっていう話をされていて、で、で、マシューさんがその話を聞いてて、まあ自分もすごくこうフラストレーションを溜めて、怒りっぽくなって、妻に申し訳ないっていう話をされてたんですね。で、外国ルーツの人も家族にいるっていう人がすごく増えてきてますし、学校でもそうですし、コンビニ行っても店員さんそうですし、いろんな職場で一緒に働いてるっていう人たちも多くて、結局、その彼らが傷つく、彼ら彼女たちが傷つくってだけでなくて、まあその人たちが、持ってる、つながりを持ってる人たちもみんな傷つく、ことなんだと思うんですね。なので、この差別的な取り扱いっていうのは、その人だけじゃなくて、そのコミュニティ全体への、まあ侵害だというふうに私たちは思っていて、その意味では、全員のための訴訟なんではないかなというふうに思ってます。では最後に一言ずつですね、まあ今日言い足りなかったことを、あるいは支援の呼びかけでも何でもいいので、最後に視聴者にメッセージをいただければと思います。ではマシューさんからお願いできますか。はい。Yes, please. Just a very simple one. I mean, they need to stop. とてもシンプルなことを伝えたいと思います。It's they have to stop racial profiling.And they have to find a solution to do it in a more, appropriate way. もっと適切な方法で、される方法を、解決法を見つけなければならないと思います。Because we all have our lives to live, and once we get stopped, our whole day and whole, sometimes months and years, are affected by.That kind of action. まあ、これまで、まあ、何度も止められてきて、まあ、そういう止められてきた人たちにも、まあ、人生、暮らしがあると。So, there has to be a better solution because I have traveled so many countries that I've never found this kind of system anywhere.もっといい解決法があると思います。このシステムというのはもう本当にいろんなところに、あるんだと思います。So, let's hope that we will eventually find a way. 別の方法を見出すことを願ってますと。よろしくお願いします。ありがとうございます。亀井さんお願いします。はい。
私、マシューさんたち原告の方3名に対してはすごくいろんな思いがありまして、一つは先ほども申し上げましたけれども、こんな思いをさせてしまって本当に申し訳ない。日本という国に来てこんな辛い思い、尊厳を傷つけられて本当に申し訳ないっていう気持ち、そして、先進国でありながらこんな、人権意識しかないという恥ずかしい気持ち。そしてもう一つは、どんなに私たちがこれが問題だというふうに思っても、やっぱり原告として裁判の当事者になるっていうことを決断していただかなければ、私たちこういう裁判はできないので、最初に谷口弁護士も言ったように、本当に長い間、この裁判を提訴することができず、原告になってくださる方を探してかなり長い時間準備を続けてきたっていう経緯がありまして、よくぞ、声を上げてくださったという感謝の気持ち。で、この裁判の原告になることには何のメリットもないと思うんです、原告の方々に。本当に何のメリットもない。別にお金が儲かるわけでもないし、何か得られるわけではない。本当に、リスクとか、いろんな、心ないこと、言葉を投げかけてくる人も、もちろんいるので。なので、それにもかかわらず、私は、マシューさんはじめ、原告の方々は、この日本という国が好きで、この国がいい国であってほしくて、いい国である日本でずっと暮らしたくて、この国で幸せになりたくて、この裁判を起こしてくださったというふうに思ってます。だからすごく感謝をしています。そういうふうに、この番組を見てくださった方々にも受け止めてもらえたら嬉しいなというふうに思います。ありがとうございます。で、谷口さん、最後にお願いします。昨日記者会見でマシューさんが、記者の人たちに、どうしたらいいですかと、ずっと職務質問で、犯罪者だというふうに、疑われ続けてきて、だったら私たちどうしたらいいか言ってくださいと、帰ったらいいって思ってるならそう言ってくださいっていうような、投げかけをされてました。で、この訴訟を通じて、このプラクティスを変えて、いや、一緒に暮らしていくっていうことでいいんだよっていう、そういうメッセージを、皆さんに伝えられたらなと思ってます。本日は、人種差別的な職務質問をやめさせよう訴訟の、原告と原告弁護団の方々にですね、このレイシャルプロファイリング問題をですね、これ改善するためのこの訴訟についてお話を伺いました。またね、今後、まだまだね、多分これ、本当にね、本当の意味で解決していくには長い道のりもありますし、この職務質問だけでなく、やっぱり、日本でどんどん増えている、外国ルーツの方とどう共生していくのかというですね、非常に大きなテーマは、もう日本社会ね、たくさんありますし、その中でね、また、別の、こういった公共訴訟なんかもね、立ち上がっていくのかな、なんていうことも思いますので、またぜひ、谷口さん、上石さん、そしてマシューさん、お話を伺わせていただければと思います。皆さんどうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ということで、本日のポリタス TV はここまでとなります。明日は金曜日、青木おさむ、ジャーナリスト青木おさむさんと報道読み解きフライで1週間のニュースを振り返るんですが、実はここでもコールフォーさんと関係するところがありまして、ジャーナリストの安田純平さんが、渡航のね、自由のパスポートの発給を拒否されて海外に渡航できなくなっていた、それが訴訟を起こされていて、それコールフォー支援してたんですけど、安田さん、この間、先日、一応地裁判決でね、勝って、安田さん、控訴されたということなんですけど、本当にいい判決だったなとは思う一方で、まだまだ、そこにね、潜む問題もあるということで、ちょっと直接お話伺いたいなと思って、明日は安田純平さんにもゲストでお越しいただいて、ちょっとコール4が続いてというね、形になりますけれども、青木さんと安田さんに、安田さんをお招きして、パスポートの問題だけではなくて、いろいろなお話を伺いたいと思っております。明日もぜひご覧ください。皆さん、ご視聴ありがとうございました。また明日お目にかかりましょう。皆さんどうもありがとうございました。ありがとうございます。